般若心経はテクノ名言だ。10月11日は平日だったのね。頭の中では3連休モードになっていて、10月のスケジュールも休日にしてしまってました。危ない危ない。木綿のハンカチーフいいですね。橋本愛ちゃんの歌声素敵すぎてよく例えられていますが、一本の映画を見たような曲ですね。あまちゃんを久しぶりに見てみたいな。あまちゃんも最終的には地元に帰ったけど、朝ドラって地元に帰るのが定番なのかな。あまちゃんはもともと東京出身だっけ。地元に帰ったモネですが、気象予報士に何ができるかって今週のテーマのようですが、ラジオで天気予報をやって何になるのか。というか AI はすげえなと思ったのが正直なところでした。地方ってそもそも財源がないのですよね。そこで事業をするっていうのはかなり難しいと思うのです。だからモネがこれから何をやっていって、それが事業になるのかが非常に興味あります。そうそう、宇田川さん、結局顔見せはなしってことでしょうか。今はここまでだけど、少しずつでも前に進んでいるのでしょうね。しかし、りょうちん、どうした？みーちゃんの次はりょうちんがブラックへ？でも、確かに。モネは、なんで戻ってきたの？その流れが、なんだかモヤモヤなんですよね。マリアンナちゃんが言っていたように、やっぱり、モネって重いよねとなってしまってます。